30分も並んでさ。すごいよ、あれなんだ。これああ、そうね。3よりって筋がいい。ジャンプはできない。あらあらあら。見た？今ないね。何や？見てるでしょ。そういう話をさ、先生がすごいやるんだけど、そうですよ。
なんでフランス語？英語が分かるから。ああ、そうか。ちょうどいなかった時に